あかねちゃん、あかねちゃん。どうした？ヤマト魂って知ってる？ヤマト魂？ヤマト魂とは日本人本来の気持ちや思い。あー、なんか聞いたことあるな。ヤマト魂があれば、銃弾は跳ね返せ。高いところから落ちても軽傷で済み、恋人ができるという。怪しい商売かな？今回はそんなヤマト魂を見せてもらうため、彼らを使ってく。おお、日本軍や。彼らこそヤマト魂の集合体。虫みたいに言うんやな。そんな集合体なら、きっとどんな敵の相手でも勝てるはず。あれ、ヤマト魂の集合体ってことは、彼らみんな恋人おるんか。それでは今回は日本軍、こちらをメインに扱っていく。ええな、日本国民やから、やっぱ日本軍には頑張ってもらいたいわ。まずは、そんな日本軍を紹介する。まずは我らが戦車部隊、チハタンである。よく登場すんな。日本軍といえばチハ。チハといえば日本軍とも言われる戦車。日本の戦車ですもの。対人戦車であるため、攻撃力も装甲も、命中率も大きさも足りないけれど、ヤマト魂があればなんとかなるはずである。なりません。むしろチハに足りる要素って何？もう一つは戦闘の主力、歩兵である。さっきの奴らやな。彼らは鉄砲をメインに扱っており、遠距離からの射撃が得意。様々な時代の兵士が登場するこのゲームでは、勝利の強さを誇っていると言えるだろう。そうか。そしてもう一つ、特殊な兵士を用意しているけれど、こちらはもしもの時の切り札である。なんかいい予感はせえへんのやけども。ということで、彼ら日本軍の実力を見ていこう。早速実戦やな。まず、性能を見るためにも彼らに協力してもらう。このいでたちは、そう、ローマ兵である。またローマ兵か。ローマ帝国という大国を過去築いた彼ら、礎とも言える彼ら相手に、我ら、自称リア充日本軍は、どのように立ち回るのか見てみよう。2000年も昔の兵士やからな、さすがに圧倒してくれんと困るわ。こっちは2万で、相手は100万人で。どういうこと？日本軍は逆境にこそ輝くと聞いたからね。このくらいの戦力差なら、太陽のように輝くはずである。もはやピンチなんよな。逆境やなくて窮地なんよな。それでは進軍するのだ。我ら日本軍よ。君らなら数十倍もの敵軍を跳ね返し、王を守りきれるはずである。ガーちゃん、お前おったんか。彼はガーちゃん。日本軍の総帥にして王様にして大臣。はい。日本軍は、向かってくる敵を打ちのめすだけではなく、ガーちゃんを守ることこそ、真の使命と心がけるが良いぞ。アヒルを守る使命って何？最近レベルアップして炎も吐けるようになったからね。応援の炎、応援歌を日本軍に送ろう。なんて身を焦がすような応援歌。それでは改めて開戦。ローマ軍も進撃開始や。いかに時代差があるとはいえ、人数差が飛躍しすぎている。どんな近代的な武器を持ったとはいえ、同じ人間である。そう考えると、かなり苦戦しそうやな。だけどこれで強さの基準が知れるはず。なるほど。遠距離と近距離という武器ではあるものの、総合的に見たら互角であろう。早速始まったみたいや。さすがは日本軍、銃撃をしつつも勇敢に前進している。あれ、なんかローマ軍の進軍鈍くない？どうだろう、私の目には頑張って進軍して撃たれ倒れるローマ軍しか見えない。おい、これ全然戦いになってへんぞ。いいなことを言う。誰がどう見ても壮絶な戦い。ご覧、日本軍もとめどなく銃撃を行っているではないか。いや、ローマ軍全然近づけてないけどな。一定の距離まで近づいたら蜂の巣やからな。あら、まあ100万もいるんだし、もっといい勝負をすると思ってた。わかるけど武器の性能差がすごいんやろな。今回チハタンは導入していないのだけれど、それでもこのくらいの優勢である。圧倒的すぎる。試しにとローマ兵の一人に乗り移ってみたけれど、前線に出る前にやられてしまうた。キル速度速すぎない？その後戦闘は続いていたけれど、やはり日本軍は圧倒的火力でローマ軍の全てを粉砕。性能差ってこうやって現れるんやな。ローマ軍はなすすべなく蹂躙され、ふふふ、今回のテストは日本軍の死傷者ゼロという、どっかの異世界転生者並みの戦果となった。今蹂躙で笑った。それでは続けて次の戦い。お次は中世軍である。時代が少し近代化されたな。弓兵は40万人ほどかき集め、ローマ兵の時にはなかった遠距離攻撃を手に入れた。遠距離攻撃のあるなしはだいぶ大きいから
からな。そして20万の中世警護兵、彼らが主に前線を張る部隊となるだろう。強さは未知数やけど頑張ってもらいたいな。肉壁は多い方がいいって言うからね。肉壁？そして中世軍最後の主力、重装騎士である。前にローマ兵にボコボコにされてたやつやな。今回彼らは40万人用意した。40万人？今回は桁が大きいな。そんな彼ら合わせて100万人の中世軍が今回の日本軍の相手である。規模は変わらんけど陣容が豊かになっとるな。対する日本軍は歩兵は1万人にした。なぜ減らす？大和魂があれば何でもできるって聞いたからね。カードをハードコアにしとるだけなんよな。しかし浜子は不服だという。もう多様性取り入れとるんか。よって今回は千畑を500両配備。それでも500両なんか。千畑ならやってくれると信じている。信頼の裏返し感がすごい。それではいざ開戦。始まった。日本軍歩兵部隊も同時に進軍を開始。走っとる走っとる。前回の圧倒的戦果のように今回もその優秀なる日本軍の力強さを見せつけてくれることだろう。両方とも頑張る。中世軍も弓兵を先頭に大規模な進軍を始めた。この分野とすぐに接敵しそうやな。どうやら早速開戦した様子。まだ動いとる部分もあるから戦闘集団の散発的な攻撃ってところやな。両者ともに遠距離武器だからアウトレンジで撃ち合っているみたい。うお、早速やられとるぞ。ローマ兵相手にはなかったこと。いかに相手が弓であろうと遠距離攻撃は核も強いということがわかる。中世軍は続々と集まっとるな。しかし大量の敵と撃ち合っている日本軍歩兵にもようやく援軍が到着。援軍？あ、この砲撃千畑やな。その通り。総数500の千畑が前線に到着し圧倒的な火力で砲撃を開始した。半分しか当たらんけどな。だけど割と優勢なのか徐々に日本軍の前線が上がってきている。ほんまや。中世軍は反対に人が多すぎて近距離武器を持つ歩兵や騎士が前線に出られず、サバの押し寿司みたいになっている。うん、わからん。例えその後弓兵の大部分がやられたことで中世軍の前線は上がったけれど、千畑のゼロ距離砲撃に圧倒されている様子。さすがに中世軍でも昭和時代の武器には勝てへんか。しかし弓兵がまだひっそりと残っているのが大きく、前線の大量の騎士が千畑の的となることで中世軍の弓兵は安全圏から攻撃している。一応日本軍歩兵も残っとるんやけど、こっちは数が足らんな。そうしてそのまま日本軍は大量の中世軍に飲み込まれ始め、千畑が一台また一台とやられていった。全然あかんやないか。結論として遠距離部隊がいると大和魂でも割ときついということが分かった。やる前から分かってましたよね。だから最後は彼らを相手にする。気持ち悪。彼らはゾンビさん。すでにこの世のものではなく、モテたかった後悔の念が形となったもの。いや多すぎ。600万人用意してみた。モテなかったやつ凝縮されてんな。そして日本軍は3つ。3つ。まず5000人の歩兵。5000人。少ない方が日本軍っぽいから減らしてみようかと。なるほど、わからん。そして千畑は100両。こっちも少ないな。最後は秘密部隊の侍さんである。なぜに侍？大和魂の塊かなって思って。まず間違いなく大和魂の塊ではあるな。そんな塊さんには日本軍の弱点である前線で敵を足止めする役目を担ってもらおう。手のいい肉壁ってことやな。頑張れ塊。あ、名前やった。そして彼らを特戦隊するのがガーちゃん。ガーちゃん。ゾンビに怯え逃げ出す者がいれば火の玉を食らわすであろう。このアヒルが一番怖くない？さあすでに開戦している。いつの間に。戦況はゾンビらしい足の速さに悩まされつつもうまく千畑と歩兵が迎撃している様子。ゾンビらしい足の速さって何？遅いイメージしか持ち合わせてへんのやけど。侍も歩兵とは別に足止めできている。やるやん侍。だけども数は減る様子はなく、じわじわと日本軍の数が減りつつある。なんて数おるんや。間違いなく侍の防波堤がなければ飲み込まれていただろう。ありがとう塊。侍の総称やった。たまにはガーちゃんにも活躍してもらおう。珍しいな、当たってくるの。ガーちゃんは一撃で死んでしまうけれど、千畑の20倍くらいの火力はある。お前一人でいけるやん。だけど可愛い子に戦わせるのは忍びないから、後方に下がっててもらおう。使い潰せよこのアヒル。しばらく後侍は周囲を取り囲まれ、大和魂の見せ場が来た。大
タバイ崩壊しだしとるぞ。歩兵の方もじわじわと数を減らされ続けている。長期戦となると数の多さが強いな。日本軍の一人とゾンビ一人では一人の格差が大きいからね。どっかの投票みたい。しかもゾンビは奔放だから勝手に追いかけっことかしてしまう。こいつら何しとるんや。それでは戦闘の様子を俯瞰的に観察しよう。うわ、侍たちやられてもうたぞ。さようなら塊。だけど君たちが稼いだ時間は大きい。そのおかげでゾンビの大部分は滅ぼされ主力である歩兵たち破綻の負担が軽くなった。おお、減っとる減っとる。こうして日本軍はゾンビ軍を滅ぼし大和魂を見せつけることに成功した。中世軍には負けたけど飛び道具持ってないところやったら勝てるんやな。このような死体を死体にした死体の山の生成も可能なんて。彼らの大和魂は分かった。ってことは彼らを滅ぼした私は真の大和魂と言えるのではないだろうか。ただ爆発させたいだけやろ。